文化の特徴について。私は暇な時間があるとき、テレビで旅行についていろいろな人のライフスタイルの番組を見ます。時々あるエピソードによってショックを受けたんですが、とても面白いです。人々の習慣とか言語と食べ物も国によって違うので、一つの国の文化でたくさんことを学ぶことができます。そうすると、自分の文化と他の国の文化に比べなければいけないと思います。前に私たちは日本語を勉強しているついでに、先生は日本の文化を教えていただきました。あの先生は日本の文化だけではなく、いろいろな国の文化にも知識があるし、たくさん国に旅行し、それに面白い話をされることがたくさんあります。ある日、先生は自分の経験に関して話されました。先生は他の国にいるとき、外国人の友達と日本で割礼をしませんと言われました。言われた途端、外国人はよく笑いました。先生はそれは良くないと言われる代わりに、日本の健康の習慣を説明されました。先生の話で2つのポイントを反省しました。1つ目は、特に私たちは自分の文化と信念は一番いいと思うので、それ以外はおかしいと考えます。その考え方は良くないと思います。どうしても自分の意見と別の意見がある人がいるので、そのことを配慮しないわけにはいけない。2つの目は、他の国の文化をしっかり勉強する場合は、自分の信念をソフトに考える方がいいと思います。誤解を避けるために関係なく尊敬します。以上です。